僕の声君届けよう、ララララさあ歌うんだ。観光情報番組よみたんラジオ、この番組は読谷村商工観光課ほか各社の提供でお送りします。ただいま、おかえり、今日は何して遊ぼうか、空にはお日様、僕らのございます。2016年12月11日日曜日、時計の針は9時を回りました。今日もここ読谷村高志峰にあります、32の工房、その中で101の体験ができる体験王国紫村サテライトスタジオから1時間の生放送でお届けいたします。観光情報番組よみたんラジオ、今日のナビゲーターはかなえでお送りいたします。はいはい、皆さんおはようございます。赤嶺かなえ、昨日の土曜日初担当に、続きまして今日日曜日も初めて入ります。はい、日曜日によくね、このラジオ聞いてくださってる方はじめまして、10月の後半からですね、この観光情報番組読谷ラジオのナビゲーターとして、入ることに、石川達也さんとね一緒に入ることになりました。赤嶺かなえ、うるま市出身のかわいいかわいい、FM 読谷の自称アイドルの赤嶺かなえでございます。何卒よろしくお願いします。はい、いろいろねお話ししていきたいんですけど、最近のちょっと沖縄の車事情を皆さんとね話していきたいなと思うんですけど、最近車運転していて目につくものがあるんですよ。わかります？みんな携帯触りながら運転してるよね。わかります？なんか夜とか特になんかこのハンドルを持っていない手で携帯を触りながら運転してる人多くないですか？自分もすごいよく見るんですよ。あれ危ないしダメだよね。なんかあの通話のための仕様はね、ちょっとあの電話しながらね運転するのは結構前からねあの取り締まりされてきてますけど、最近この画像を見たりこの LINE とかこのウェブを見ながら運転するやつも増えてきてるから、これから大きい問題がたくさん起きてくんじゃないかなって自分は危ないなって感じています。運転中の携帯電話ね使用するの本当に危ないですよ皆さん。一応ね車を一時停止してる時とか赤信号で止まってこのタイヤが1ミリも動いてない時は携帯の画像を見るのはあの
犯罪ではないではらしいんですけど、やっぱりこの赤信号中に携帯を見ていると赤信号が青になったの気づかなくて後ろの車にクラクションを鳴らされてしまうとか、そういうものありますよね。なのでとかもう本当に運転の時には携帯をいじらない、電話が来たら、そばにつけて電話を取るとか、そういう基本的なマナーを守っていけばもっと沖縄の何ですかこの車事情、運転事情、皆さんの運転事情がもっと平和になるのかなって自分はすごく感じています。なので、沖縄の方も観光で沖縄に来ている方もよければこの携帯電話、この運転をしている時の使い方について今一度考えてみていただけたらなと思います。やっぱりこの運転をしながら携帯を見ていると視界がね限られてしまうし、事故のね、理由の一つになると思いますので、皆さんねぜひやめてください平和な、沖縄の世の中作っていきましょうね。ということで今日今流れています曲、今日のドライビングナンバーですね、皆さんにご紹介しましょう。沖縄出身の SS カンパニーさん、好きな方も多いんじゃないですか。 SS カンパニーさんの渚のガールフレンドを皆さんに聞いていただきたいなと思います。こちらお聞きください。神様お願い、長い旅の象徴に、神様お願い、もう一度会いたい。好きさ皆さんにドライビングナンバーをお届けしましたのは沖縄出身アーティスト SS カンパニーさんの渚のガールフレンドでした。それではここで今日のお天気予報を皆さんにご紹介させて、ご紹介、天気予報を皆さんにお伝えしていきたいと思います。沖縄本島地方では12日にかけて空気が乾燥する見込みです。
火の元、火の取り扱いに注意してください。沖縄本島地方の沿岸の海域では11日夕方から波が高くなる予報となっています。沖縄本島地方は高気圧に覆われておおむね晴れています。北東の風のちやや強く晴れです。波2メートルのち 2.5 メートル。降水確率はお昼12時までが 0%、 12時以降は夜まで 10% となっています。日中の最高気温は23度です。はい、今日もね、読谷村綺麗な青空が広がっております。皆様のお家のところはどうですか？晴れてますか？今日はね、雨も降らなさそうなのでね、一日楽しく慌てることなく過ごせるのかなと思いますが、やっぱりね、北東の風ということでちょっとね、風が強いですね。車のドア開けるときとかちょっとね、力いるかもしれないんですけど、12月の、まあ、頭というかね、もうこれからどんどんね寒くなっていくところですが、今ね太陽がポカポカしてるから全然ね外でも楽しめる、天気となっていると思いますので、皆さんもぜひね今日外に出てみたり、ドライブとかしてみたりね、皆さんの癒しの時間をねぜひ過ごしていただけたらと思います。乾燥しているので喉飴舐めたりね火の元を取り扱いには十分注意してください。以上、今日の天気予報でした。観光情報番組読谷ラジオ、時計の針は9時12分を回りました。今日の知っとこクイズ、皆さんに出題していきたいと思いますよ。沖縄知っとこクイズは沖縄にまつわる問題を皆さんに、出題していくコーナーなんですけれども皆さんに今日の、ね、問題も出題していきたいと思います。今日の問題はこちら、ででん。沖縄方言でヤーニンジュってどういう意味？沖縄方言でヤーニンジュってどういう意味ですか、というのが今日の問題となっておりますよ。沖縄知っとこクイズ、沖縄方言でヤーニンジュってどういう意味ですか？私は実は読谷、これ FM 読谷に勤めるまでは知らなかったです、この方言。ねえ、読谷村でね、読谷村で通うようになってから知ったので、知らない方もちょっと多いのかなと思います。沖縄方言でヤーニンジュどういう意味でしょうか、ということで、分かった方はぜひねメールでお答えいただけたらと思います。メールアドレスご紹介しましょう。メールアドレスはすべて小文字で fm786@fmyomitan.co.jp です。メールアドレスご紹介します。すべて小文字 fm786@fmyomitan.co.jp でございます。ヤーニンジュわかるかな。ちなみにヒントとしてはね、ヤーニンジュのヤーは家って意味ね。家、お家。ヤーニンジュのヤーはお家。ん？今のヤーは違うヤーだね。ヤーニンジュのヤーはこれ県外の方が聞いてわからないよね。はい、ということで今日の沖縄知っとこクイズの問題、沖縄方言でヤーニンジュはどういう意味ですか？答え分かった方ぜひお答えくださいね。それでは CM を挟みまして、観光情報番組読谷ラジオ、この後もどんどん続きます。
読みたん何でも調査団。読谷何でも調査団、どこにでもあるでもそこにしかない、読谷ラジオから始まる発見と触れ合い、あなたの知らないの枠を広げる読谷何でも調査団。はい、今日もねこのコーナー進めていきますけれども、今日は私がですねちょっとインタビューをしてきたので、その声を皆さんに届けていきたいなと思いますよ。こちらお聞きください、どうぞ。今日は読谷村の地元の方から、お声いただきたいと思います。こんにちは。こんにちは。お名前お願いします。あ、通りすがりのスビンチュです。通りすがりのスビンチュさん、はい、スビンチュってスビンチュってどういう意味ですか？ソベの人と書いてスビンチュって言います。スビンチュ、はい、ソベンチュじゃなくてスビンチュです。あ、スビンチュ、あー、通りすがりのスビンチュさん、どうもおはようございます。おはようございます。じゃあ祖父の出身の方っていうことで、はい、ああそうですね。なんか読谷祖父好きですか？いいところですよね。あ、いいところですよね。私もいいところだと思います。あ、スビンチさんのなんかおすすめのスポットとかおすすめのお店とかあったりします？ですね、祖父にあるってところで、夕晩田浜、あ、おすすめですね。夕晩田の、はい、あそこ綺麗って有名っていうか、地元の人しか知らないって、ガイドブックにも載ってないって有名ですけども、はい、なんかどういう時に利用するんですか？もう本当に散歩がてらに行くとかですかね。あ、はいはいはい。なんかどの時間帯がおすすめとかあります？結構夕日が落ちる時だったり、うん、もう本当に真っ昼間か夕日、うん、夕暮れの時がもう太陽がいって、うん、綺麗に輝いているので、はい、景色が良くて、はい、高い位置にあるので、こう海を見下ろす感じがとても、はあ、もう夜に来るよりは太陽の出てる時間に、はい、はあ、いいですね。綺麗な海に癒されに行くということで、はいはい、じゃあよければ最後に一言いただいてもいいですか？はい、袖はとってもいいところです、まあ、海がすぐ近くなので、夕晩田浜も綺麗なところなので、ぜひ皆さん散歩がてらにいらしてください。はい、ありがとうございます。それでは通りすがりのソフィンチュさん、はい、じゃあお散歩また楽しんでくださいね。はい、ありがとうございました。はい、ということでね、通りすがりのソビンチュさんからお声いただきましたよ。ソビンチュってなんか可愛いよね。なんか観光客の方々はウミンチュとかウチナンチュとかでね聞き慣れてる、なんとかアンチュ、まあね、沖縄ではいろいろな場所でね、ここ出身の人は何々チュってね、なんか中ぐすくんチュ言うかな。ウルマンの人はなんて言うんだろう、ウルマンチュ、読谷チュ、いろいろ言いますよね。なんか、うん、ちっちゃい頃から聞き慣れてるので、なんかあまり違和感なく使えますけど、県外の方にはちょっと面白い呼び方だなって思うと思います。何々チュって可愛いよね。はい、ということで、通りすがりのソビンチュさんからねお声いただいたんですけれども、祖父の夕晩田の浜、地元の方しか知らない穴場ビーチですよね。初めて聞いた方もいらっしゃるんじゃないですか。はい、とてもね分かりにくい場所にちょっとあるんですよ。なので沖縄県民の皆さんもね知らない方も多いと思いますし、ガイドブックにもあまり載っていないので観光客の方も知らない方多いと思います。
本当に海が綺麗で、あとなんでしょうね、なんか無人な感じなんて言ったらいいのかな、人がいない感じ、あ無人と同じ意味ね、なんか静かな時間が流れていく雰囲気が私もとても好きです。なんでしょうね、読谷村のあの曽部浄化センターの近くにあるので、その曽部浄化センターを目指して、ナビをつけてくれたらたどり着けると思います。そのユーバンタ浜穴場のビーチなんですけれども、読谷村は本当に海が綺麗だから、このニライビーチだったりね、この残波岬だったり、どこでも海はおすすめなんですけど、その中でもなんだろう、ユーバンタのなんだろう、時間の進み方をしているというか、なんかここだけ時間がゆっくり流れているような、私はそんな印象を持っていますよ。ユーバンタの浜、ぜひね皆さんも行ってみてください。はい。とか曽部がね、すごい、なんだろうな、曽部の街並みをね歩いてるだけでもなんか、いや本当に地元だなって感じ。うん、すごい素敵な場所だと思いますので、皆さんぜひぜひね遊びに行ってみてくださいね。はい、ご紹介させていただきました。今日の読谷なんでも調査団、ご紹介させていただきましたのは通りすがりのソビッチさんから、お声いただきました。ソベにありますユーバンタ浜を皆さんにお知らせいたしました。海の匂いがするから、いやー、ソベのねユーバンタの紹介と一緒に皆さんに届けていきたいと思いますよ。歌いますのはソベポーポーさんで、僕らの歌という曲を皆さんにご紹介させていただきます。いやー、癒される声だね。皆さんもねぜひ曽部のユーバンタの浜、そして沖縄の海を想像しながら、この曲ぜひね聴いていただけたらなと思います。聴いてください。お日様ギラギラ夏港、飛び込めキラキラ水しぶき、ゆらゆら波に揺られては、ただただ空を眺めてた、輝く星空ある限り僕らはここに集まって、昔の
いいね、あったかい気持ちになるね。いいね、地元を愛してる方がさ、この地元のソベポーポーっていう、このソベって名前を入れてね、アーティストとしてね、あの活動してるの素晴らしいと思います。お聞きいただいたのはソベポーポーさんで僕らの歌でした。La la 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 の現実じゃ強くもなく優しくもなくましてや家族や平和なんて一度も考えたことはございません。他人が転がしてるサイコロの目でしか進めないような人というよりむしろ駒に近い存在なのさ。思い通りに生きられない最後に残し後でゆっくり食べるような性格でだけどいつも誰かに食べられてしまうタイプです。回るテーブルに乗せられてるチャンスというネタがいつか自分の目の前に来ると思い唾を飲み待ってる。一つ二つ三つ四つ五つと年を重ねるにつれて一つ二つ三つ四つ五つと理想は消えてゆく。それは日常というぬるま湯に浸かりすぎてたせいでここからのぼせ上がり動けなくなってるだけさ。重い腰を上げるのにどれくらいの時間を犠牲にしてんだ。足踏みしたって靴底そろそろ
観光情報番組よみたんラジオ、時計の針は9時34分になるところですね。先ほどのよみたんなんでも調査団に続きまして、ソベのアーティスト、ソベポーポーさんの曲を、流してるんですけれども、可愛い声だね、いいね。今流れているのはソベポーポーさんで夢コロという曲を流しておりますよ。これからのこのコーナー、沖縄、失礼しました、読谷観光名所の紹介の時にはちょっと今日はね、ソベポーポーさん特集ということで、ソベポーポーさんの声と一緒に皆さんに情報を届けていきたいなと思いますよ。はい、それではね、観光情報番組よみたんラジオ、よみたんのね、情報を皆さんにね紹介していきたいなと思うんですけれども、先ほどね、よみたんなんでも調査団でご紹介しました通りすがりのソビンチュさんはね、ソベにありますユーバンタ浜がおすすめの場所だよってお話をしていたんですけれども、実は私もね、よみたんの観光名所でおすすめの場所があります。どこか分かりますか？自分のね、自分のおすすめの観光名所はズバリザキミ城跡ですね。城址、ザキミ城址がもう一番の読谷のね、私のおすすめの観光名所。確かに読谷はね、素敵な場所たくさんありますよ。海も綺麗だし、自然も豊かだし、ご飯も美味しいし、見てもらいたいとこたくさんあるけれども、しかしザキミ城址が一番好きだな、カナエは。やっぱ沖縄のね、歴史を知れるっていうのもありますけど、ありますけれども、やっぱ500年前か、約500年前ぐらいね、14世紀頃のね、作られていたものを、再現というかね、それがちゃんとね残って、ここの沖縄にまだあるっていうのは、すごい私はロマンを感じるんですよね。はい、なのでちょっとザキミ城址のお話ちょっとね皆さんにしていきますけれども、沖縄本島中部読谷村にあって、ゴサマル、皆さん知ってますか？武将ゴサマルによって築城された戦国時代の最高傑作と言われたザキミ城跡でございます。戦火を逃れたため保存のいい状態で残されているザキミ城址なんですけれども、ザキミ城址は世界遺産ですが、他のグスクと違って入場無料のグスクはね、あとカツレングスク、世界遺産で登録されているのはカツレングスクも入場無料で、うるま市にあるカツレングスクも入場無料で入れるんですけれども、ザキミ城址は入場無料で入れます。会場や平常の時間が定められていないので、明け方、夕方、夜中、どんな時間でも、観光に行くことができます。真夜中はちょっとね、グスクっていろいろあった場所だから歴史的に危ないかもしれないんですけど、なんかなんでしょうね、夕暮れ、7時とか、9時とか、まだこの日付が変わる前ぐらいの時間ねとかだと、このザキミ城址って高い位置に、高台にあるので、いろいろなこの
360度見渡せるんですけど、そこであの茶壇とか読谷村の夜のね、明かりがすごい綺麗に灯っているのが見えます。伝承菊とかもそうですけど、遠くから遠くで見えるこの何だろう、家のライト明かりがすごい逆にロマンチックでいい夜景が広がったりしてますよ。はい、そんな、城壁に登ることが許可されているあのザキミグスクなんですけれども、築城家としても名高い五三丸が15世紀初頭に作った最高傑作のグスクでございます。はい、で同じ読谷村の八千雲の里とか、こちら紫村とか残波岬だったり、他にも観光名所がありますので、それと合わせて遊びに来ていただけたらと思います。星も綺麗に見えるし、このザキミグスクの周りに立っている琉球松が本当に綺麗なんです。綺麗に伸びているんですよこのザキミグスクでしかない景色が広がってますので、皆さんもぜひ遊びに来てくださいね。はい、私の一番のおすすめザキミ城跡でございます。しかも赤峰かないがちょっと五三丸の血を引いてるんですよだからやっぱ五三丸のお話とかそういうのにはすごいなんていうんですかね、ちょっと敏感に反応してしまうというか、なんかルーツをたどってしまうというか、すごいあのね、やっぱあの頃生きてた人のあの頃、いや時代は違えど生きていた人々が作ったものに触れるっていうのは素敵だと思いますね。はい、皆さんもぜひ遊びに来てください。入場無料ですから。このザンパ、あ、失礼しました、ザキミグスクのところね、登りながらいろいろなね、このザキミグスクのご紹介なんかもね載ってるので、そういうのをねちょっと見ながらお散歩がてら行って、歴史、沖縄の歴史を知りながら遊ぶのもいいんじゃないですか。はい、ぜひ遊びに来てくださいね、ザキミグスク。はい、まあ赤峰かなえのね、大好きな読谷の観光名所ザキミグスクをご紹介していったんですけれども、読谷村12月はたくさんのいろいろなイベントがありますので、皆さんにご紹介させていただきますね。来週の16日から18日の期間、3日間ですね、読谷村内では八千雲のイベントが開催しておりますよ。八千雲の陶器市が今年も開催されています。各地域の八千雲の里内だったりユンタンザーのいろいろな場所で、八千雲市が開催されております。開催されますので、ぜひ八千雲が好きな方、八千雲買いたいなとか、どういう八千雲があるんだろうと思っている方は、ぜひ会場に遊びに行っていただけたらと思います。皆さんぜひね行ってみてくださいね。詳しくは、読谷村のホームページで紹介されていますので、そちらを見てみてください。はい、クリスマスも近くなってきてね、いろいろなイベントがね盛りだくさんの読谷村なんですけれども、ドライブシアターを皆さんにご紹介しましょうかね。島全部で大きな祭かけるシネマシラックスと、が手を組んでイベントを行います。ドライブインシアターが開催されますよ。12月23日から25日の3日間、読谷村内で開催されることになりました。はい、この読谷村の飛行場跡地、あの FM 読谷があります地域振興センター隣にもねありますよね、読谷村の飛行場跡地で映画、車に乗ったまま映画を見るというイベントが始まりますよ。面白いね。ちょっと昔はこういうことたくさんあったみたいです。みんなで、大きいとこ、あ、大きい、映像をねバンって映してそれをみんなで見るみたいなことはねよくあったみたいですけど、車に乗って見るっていうのもすごい面白いじゃないですか。車1台につき前売りが5000円で当日が6000円になります。ファミリーマートの e プラスやローソンチケットにてチケットは販売しておりますよ。23日から25日昼夜あります。昼の部夜の部があるので、このクリスマスに合わせて遊びに行ってみて
がいかがですか皆さん。もう車1台で5,000円だからね、車に何人乗ってもとか言ったらあれですけど、乗用車でね見に行ったら、もし5人で見に行ったら1人1000円でいい安上がりですね。美味しいご飯とかね、好きなもの食べたりね、この車の車内のみんなでおしゃべりしながら、あここのシーンいいねとかね、キュンキュンするねとかお話ししながら楽しい時間過ごしていただけたらと思います。ドライブインシアターでございますよ。ネットでドライブインシアター読みたんと検索したらね、いろいろ情報出てきますので、皆さんもぜひ参考にしてみてくださいね。はい、いいね読みたん、いろいろなイベントがね開催されておりますけれども、いや時間が早いぞ、CM を挟みまして観光情報番組最後のコーナーに行くわけですけれども、そちらでもこの読谷村の情報を皆さんにお届けしていきますので、ぜひぜひ最後までお聞きください。連想レンタカーラジオドライブマップ、ご案内します。ラジオドライブマップ、へいへい。このコーナーは沖縄県レンタカー協会三女会員の FM 読谷がドライブマップを活用し、さまざまな情報をラジオでお届けするコーナー、ラジオドライブマップ。さてさて、年相レンタカーラジオドライブマップのコーナー始まってるんですけれども、レンタカーをご利用の観光客の皆さん、このラジオ聞いてますか？レンタカーをご利用しながらこのラジオを聞いている方にビッグなお知らせがありますよ。レンタカーを借りる際に手渡される沖縄ドライブマップ、皆さん活用していますでしょうか？沖縄のいろいろなお店の紹介、運転の時に気をつけないといけないこと、事故とかね、そういうののお知らせだったり、沖縄の分かりやすい地図、いろいろな情報が詰まっております沖縄ドライブマップ。その沖縄ドライブマップの22ページにですね、実は FM 読谷のページがあるんです。皆さん知ってましたか？その22ページの右上、ででん、読谷村特産品プレゼント情報が掲載されております。なんと毎月10名様に抽選で、なんと知って嬉しい
美味しくてハッピーな読谷村特産品プレゼントが当たります。なんと5000円分相当の読谷村の特産品が毎月10名様に当たるんですよ。素晴らしいね。はい、なのでこのラジオを聞いてるレンタカーをご利用の観光客の皆さんはぜひぜひ参加していただけたらと思います。メールを送るだけ、メールを送るだけでこの読谷村特産品プレゼントが当たるかもしれません。ぜひぜひ、この沖縄ドライブマップに掲載されているメールアドレスにぜひご応募していただけたらと思います。懸命に観光情報番組読谷ラジオ宛てと入れていただきまして、住所、お名前、連絡先をご記入の上ぜひご応募していただけたらと思います。まあ、ついでといってはなんですが、読谷に訪れた時のエピソードなんかも入れてくれたらすごく嬉しいですね。はい、皆さんぜひぜひお待ちしておりますよ。以上、メンソーレンタカーラジオドライブマップのコーナーでした。それでは観光情報番組読谷ラジオ、時計の針は9時49分、あと10秒で50分、9時50分ですここで、ね、メールが今日もたくさん届いていますのでご紹介させていただきましょう。ラジオネームサブウェイさん、ありがとうございます。おはよう、かなえちゃん、今日も素敵な番組を届けてね、応援していますということで、ありがとうございます。サブウェイさん、サブウェイさんがかなえさんって言ってたのがかなえちゃんに変わってて、ちょっと自分も嬉しいんですけど、はい、いつもありがとうございます。ご紹介します。ラジオネーム赤いもタルトさん、ベニーモって言いそうだった、赤いもタルトさん、ありがとうございます。携帯を触りながらの自動車運転、確かに多く見かけますよね。私は福島県の、ね、なんて読むんだろう、福島県から来ましたが、あちらではそれが普通でした。直進はもちろん危ないですが、歩行者に気づけなくなるまで本当になるので歩行者に気づけなくなるので本当に気をつけてほしいです。特に年配のドライバーは、若者のお手本になるように携帯を触りながらの運転、ついでに言うと吸い殻のポイ捨てもやめてほしいですよね、ということで、ありがとうございます。ですよね、危ないよね、携帯をいじりながらの運転。そうタバコの吸い殻のポイ捨ても危ない。火をついたまま捨てる人とかもいるじゃないですか。まあ、ポイ捨てはもっとねいけないことだけれど、火をついてるまま捨てるのはもう異常だと思いますね。ねえ、その歩行者の気持ちを考えるというか、やっぱね沖縄を綺麗な場所にしていきたいですからね。はい、赤いもタルトさん、初のメールありがとうございました。気をつけていきたいですね。はい、メールありがとうございます。他にもご紹介しましょう。愛知県からです。ラジオネームしんじ小林さんからですね、ありがとうございます。昨日のメールもありがとうございました。あ、今日もかなえちゃんだ、おはようございます。2日連続でかなえちゃんが担当、嬉しいね。土曜日日曜日の担当もいいもんでしょさあ、今日の名古屋は晴れています。最高気温9度だって。そろそろ少しずつ大掃除を始めないとね。かなえちゃんは大掃除やってる？さて、今日のクイズの答え、ヤーニンジュは家の人数のことで、人数のことで、家族のことじゃなかったかな、違うかな。ではかなえちゃん、今日はこの辺でまたねー、ということで、しんじ小林さんで、ありがとうございますそうですね、土曜日日曜日もいいですね。やっぱりこのメールをくださる方や、このラジオを聞いている方とゆっくりお話ができるイメージがありますね、土曜日と日曜日は。はい、私もこれからちょくちょく入っていけたらと思います。名古屋9度なの？こっち最高気温が23度ぐらいなのに、いや寒いですね。ちなみにかなえちゃんは大掃除やってません。大掃除取り掛かるのいつかな、早めに取り掛からないとですね。ちょっと私ね、頑張りますメールありがとうございます。今日のクイズの答え、ヤーニンジュって言ってるんですけど、今日の沖縄知っとこクイズ、ヤーニンジュとは沖縄方言でヤーニンジュってどういう意味ですかっていう問題を出したんですけれども、そうですね、ヤーニンジュは家族という意味です。はい、
今日の嫉妬沖縄嫉妬子クイズ、沖縄方言でヤーニンジュは家族という意味ですよ。分かった方おめでとうございます。新次小林さんも当たってると思いますよ、メールありがとうございます。さてさて、もっとメールご紹介させていただきます。金井さん、おはようございます。ヤーニンジュの意味は家族かな。家族と過ごせるっていいですね。観光客の皆さんに素敵な方言を覚えて帰ってほしいなとつくづく感じます。夕晩田浜に沈む夕日は綺麗ですよね。ソベンチュスビンチュは私が感じるに心優しい方が多いように感じます。人のぬくもり感じられる集落ですね。ということで、濃い花摘さんからいただきました。ありがとうございます。いやー、そうですよね。ソビンチュは心の温かい人たち、いいね。ソベいいね。皆さんも夕晩田浜にぜひ遊びに行ってくださいよ。さっきね、あのインタビューに答えてく、インタビューに答えてくれた通りすがりのソビンチさんもきっと嬉しいと思いますよ。はい、そうだそうだ、皆さんにご紹介してなかったものがありました、12月3日から始まっております読谷夜明かりプロジェクト琉球ランタンフェスティバルが紫村で開催されているんですけども、実は今日ですね、この琉球ランタンフェスティバルの紫村の中で源ちゃん、みんな大好き元気の源ちゃんのライブが開催されますよ。1ステージ目は7時から、2ステージ目が8時からとなっております。前川主慶さん、元気の源ちゃんですと、あの源ちゃんですねが、紫村で放送してくれるそうなので、皆さんぜひ行ってみてくださいね。お待ちしております。あ、最後にメール届いてますね。あ、紹介したいが時間がないので、また次に回したいと思います。ありがとうございます。はい、この番組は読谷村商工観光課ほか各社の提供でお送りしました。それでは皆様、また明日もこの時間にお会いしましょう。最後までお付き合いありがとうございました。またあたあちゃやー。